前回のワンダフルダイアリいやー気持ちええな、アグロ。たまにはな、のんびりな、蝶々見たりとかすんのもいいよな、アグロ。ん？なんかあんのか？あ、ちっちゃい小川なってんねんな。アグロ水嫌いなのに、お前、浅いところはな、自ら進んでいくよな。あ、喉乾いてたんか。そうや。アグロちょっと隠れんぼしよう。うん。あのな、僕隠れるからな。あの、アグロ探しに来てや。うん。もういいよって言うからな。よし。どこ隠れようかな。いや、まだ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 。アグロまだ。まだだよ。アグロまだだよ。さあ、どこ隠れようかな。お、滝あるね。こっちの方にしようかな。この辺隠れれるかな。まだだよ。どうしようかな。この辺隠れるとこないかな。まだやって、誰？そしてまた僕は一つの命を奪った。また次の巨像が指名された。僕はまた剣をかざし、次の巨像の居場所を探す。どうやら今回はこちらの方角のようだ。僕は地図を開き、そしてさっとしまった。僕とアグロは森の中を進んだ。森を抜け、洞窟を抜けるとそこは砂漠が広がっていた。
すごいな、アグロ。これ砂漠やで。うーわ、これちょっと目に入るな、これ。口ジャリジャリする。大丈夫か、アグロ、これ。すごいな、この砂漠。ちょっと方向感覚わからへんくなるね。お、こっちの方やな。お、またあの建物あるで、アグロ。ちょっと行ってみよっか。ほんまにな、これ要所要所にあるもんな。でな、これな、登ってもな、もう意味ないってこと分かったからな。ちょっと待っときや、アグロ。ちょっとな、祈りだけ捧げてくるからな。僕はその怪しい石碑に祈りを捧げた。最近、これが中間セーブポイントになることを僕は知った。砂漠の先に大きな建物を見つけた。ん？なんやろな、これ。お、どうなってんのかな？こっちかな？ほら、見てみや、グロ。なんやろな。でっかい建物やな。お？いけんのかな、これ。あ、入れるわ。よいしょ。アグロ、そこで待っとき。うん。ほら、ちょっとな、これなんか、不自然に岩置いてあるからな。アグロ入ったダメよっていう意味やで、これな。うん、ちょっと待っとき。ちょっと中見てくるからな。僕は一人で、その建物の中を進んだ。要所要所に不自然に岩が並べられている。中は思った以上に広かった。このアングル、下に降りろということなのだろうか。僕は勇気を出し、下に降りることにした。何か音がした。すると一つの壁が不自然に動いた。すると中から巨大なヒゲの巨像が現れた。間違いない、今度のターゲットはこのヒゲの巨像のようだ。僕は一旦巨像と距離を取ることにした。
塀を破壊する巨像。室内だからだろうか、異様にでかく感じた。そしてやはり弱点は頭頂部のようだ。僕は一旦屋根のあるところに隠れる。そっと柱に身を潜める。巨像が僕を見失っている。覗き込む巨像。そうだ、僕はひらめいた。そのヒゲに飛び移ってやろうと。どうやら居場所がバレているようだ。覗き込む巨像。僕は勇気を出しそのヒゲに飛びついた。どれだけ凶暴で巨大な巨像でも体に登ってしまえばこちらのもんだと僕は思った。そして僕は弱点の頭頂部の萩を目指す。暴れる巨像。僕はそのハゲをつく。何度も何度も。少し握力を回復させる。そしてまた深くそのハゲを刺す。刺す。刺す。すると頭頂部のハゲがなくなった。やはりこのパターンだ。僕は次の弱点を探す。暴れる巨像。僕は肩甲骨の周りにそのハゲを見つけた。僕はその肩甲骨周りを剣で刺そうとするが、必要以上に暴れる巨像。それに対僕は剣を突き刺す。何度も何度もその肩甲骨周りを刺す。突き刺す。己の願いを叶えるためにその剣を深く深く突き刺す。これでとどめだ。そう思い僕はさらに深く剣を刺した。そして僕はまた一つの命を奪った。今度は僕は黒い霧から逃げてみようと思って必死に走った。しかし簡単に追いつかれる。またいつものこの感覚だ。なぜだろう、6人ぐらいから見られてる気がした。気がつくとそこはまたいつもの神殿だった。
そしてまた声が聞こえる。そしてドルミンはまた次の巨像を指名する。アグロがワンテンポ遅れてやってきた。今回はここまでのようだ。続く。